帰ってきたわ。我がホームベースただいま。よし、じゃあ張ってくか。ちょっとパラコード使ってみます。まあある程度長さ取ったら適当にマーク巻き込んでやってでこいつを始め。
作るんだ。はい。水餃子鍋的なね。もうなんかどうなってんのかさっぱりわかんない。ああ、具が出ちゃってる。こんな感じですね。いただきます。おー、体が温まる。うまいですね。でもちょっと餃子が残念な感じだな、これな。くっついちゃってるんですよね。取れちゃって。いや、でもうまいっす、これ。最高。